くしゃみ出そう。うわぁ、はぁ、花粉ですかね。教育係してたの。すごいマイクに乗る形で咳払いごめんね。離れようと思ったのに、ちょっと椅子をさ、体勢変えようと思ったから、すごい近づいたとごめんね。失礼しました。